大人の世界にようこそ。はい、前回はね、皆さんこんにちは、おはようございます。私はおはようございますなんですけど、今7時、朝の7時ですよ。ちょっと、今日休みなんですよね。というわけで、やってますが、早速ストーリーの方進めています。マッハボールの向かいの、やばい、マッハボールの向かいの、やばいね、ちょっと待って、追いかけられてるね。ちょっとここ飛ばします。はい、戦っちゃう。ちょっと絡まれちゃって、クラッシャースタイル早速試したとこでしたね。はい、じゃあ早速行ってみますね。マッハボールの向かいって言ってましたよ、立花不動産が地上げした。あれなんか話してる、これじゃないの、いかにもみたいな、これじゃない。おー、マスター、探したぜ。あんた今さら何の用ですか。ブレンド、ブレンドっていう店、立ち退きをなんか迫られたのか、なんかの何の用ってことはねえだろう。三日島の集金だ。三日島料払えみたいな感じか。いやですよ、ケツ持ちなのに肝心な時に守ってくれないで、それでもまた三日島払えって言うんですか。肝心な時、何のことだよ。立花不動産のことですよ。連中が地上げに来た時全然守ってくれなかったじゃないですか。立花不動産だと。立花不動産か。まあれはちょっといろいろあってだな。何がいろいろあってですか。要するに立花不動産にビビって逃げたんでしょう。誰がビビっただと。おかげでこっちはしたくもない移転させられて、減った客足取り戻さなきゃいけないし、三日島なんて払いませんよ。てめえ調子乗ってんじゃねえぞこら。ちょっといいか。なんです。なんでてめえ、どこの組にもんだ。どこの組でもねえ、お前は引っ込んでろ。俺はそっちのマスターに用があるんだ。何、私に何か。あんた、立花不動産に立ち退かされたんだろう。それでこの場所に店移転させられた。間違いないか。なるほど、読めたぞ。てめえこの店のケチ持ち取って変わろうって腹か。ふざけんな。これ来るな。何、この店は向こう30年、うちの組がケチ持ちすることになってんだ。島原好きなら戦争だぞ。どうやらお前は黙らせねえとマスターと話ができないらしいな。うるせえ、ぶっ殺してやる。よし、クラッシャースタイルでじゃあ行ってやろうか。よーし、自転車でドッカーンと。よし、まだクラッシャースタイルに慣れてないですね。壊し屋スタイルにちょっとの呪いんでね、なんかね、こんな若造にこの俺が負けるなんて。さっさと失せろ、二度とこの店に面見せんな。くさ、おめでやれ。どこの組のもんか、ね、さて、これでやっとあんたと話ができるな、マスター。結局あいつの代わりにあんたがうちから三日島取るってことですか。勘弁してもらえません。だからそんなんじゃねえって。俺は片桐の人間だ。それよりちょっとだけ話をさせてくれ。話って。立花不動産のことだ。連中についてちょっと調べていてな。なんか今日ダメだな、感じすいません。何でもいい、ちょっと起きたばっかりなんでね。何しろ7時なんで、ちょっとしね、ちょっと多めに見てくださいすいません。何でもいい、知ってることを教えてくれねえか。知ってることって言われてもね、私はもうあの連中抱えたくないんだよ、おっかなくて。やっぱあんま評判良くないんですね、立花不動産の強引ななんかね地上げみたいな。どうかねえんだ。あんた立花不動産に何された。何されたっていうか、私のこと何でも知ってるんですよあいつらは。キリの時と一緒ですね、なんかひまわりデーとかね。どういうことだ。
親の居場所に娘の格好、店の仕入れ先に顧客情報も何もかも敵に回したら何されるかわからない。あれで仇だって言うんだからヤクザより立ち悪いよ。すごい情報も持ってるんですね。なるほどね。そのあんたに立ち退きの話を持ちかけてきた立花不動産の人間にはどこでやる？それならあそこに行けば会えるんじゃないかな。どこだ？うちがもともと入ってたビルだよ。七福通りの博和ビル。七福通り。ほとんどの店が立ち退いてから空きになってるけど、一軒だけ絶対に出ていかないって頑固な店があったんだよ。頑固な店。そう、どれだけいい条件を提示されても決してうんと言わなかった店があったんだ。もしその店が今もあるなら立花不動産はそこを立ち逃せようとしてるはずだよ。行けば連中に出くわすんじゃないかな。なるほど、分かった。助かったよ。七福通りの博和ビル、そこを立花不動産が地上げしてるらしい。とりあえず行ってみるか。なんかこう現実でもありますよね。結構、地上げっていうほどじゃないですけど、例えばなんか新しく道路拡張するのにね、そこの店だけで行ってくれないとか、なんかねポツンと残ってたりとかってなんかありますよね。そこの人ね、うちの人にしてみればあれですよね。ずっと長年そこの土地に住んでたのになんでっていうのもあるでしょうしね。一般の人からすれば、ねえ、そこさえ行ってくれれば新しく道路できるのになみたいな。それは難しいですよね、本当ね。さて、あ、なんかまだ話してんじゃねえ、これ関係ねえかな。さあ、じゃあ行ってみますね、早速。それよりも体力が、あ、ダメだ、半分切ってるわ、もう。なんか食わないと。あ、もうついちゃうぞ、これ。なんか、お腹、あ、やべ、腹ごしらえしてから行こう。そこのって言われても、ちょっとやだよ、やだよ。いや、やべ。しかも、ダッシュ力がね、ないっつうのがね、ほらほらほら。あ、やべやべ、やべ。カツアゲくんもいた。やばいやばい。ダメだよ、今やったら間違いなくぶっ殺される。ここだ、ここだ。これなんだ？あ、赤牛。赤牛丸だよ。困った時の赤牛丸だよ、ちょっと。あ、待って、銀だこもたまに行ってみよう。銀だこ。よし。銀だこ、よっしゃ。よーし、食べていくぞ。酒飲んで、酒はいいや、ちょっと、今は。生グレープル、あ、でもちょっと酒引っ掛けていくか、あえて。いい。たこ焼きは、大体どれも一緒なのかな？ソース焼きそば。絶対うまい。チーズ明太なんかうまいんですよね、これね。あの熱でね、チーズがとろっとしてね、これうまい。これうまいんだな。銀だこ、ありがとうございました。よーし、これでよしと。これで体力もね、よしよし。あ、やべ、もうみんなに絡まれまくり。あ、そうだ、ワイルドシャツがあったんですよ。そういえばワイルドだね。攻撃を受けてもただではやられないということ。あ、でも防御力とか結構あるじゃん。おいし。あとコンタクトレンズのものが装備しとくか、一応。もうあるもの全部装備しとけばね。まあ。やばい、来てる。よし。もうあるもの全部装備して。やばい、息上がってる。やばい。助けてくれ。あー、危ねえ。やばい、戦いになるな、これ絶対。でも、大丈夫かな。え、ここなんだ、ここ。なんかホームレスの人たちが、ハクアビル。ここがハクアビルじゃない。橘不動産が地上げをしてるらしいが、これが
立花不動産の地上げの後かひでえもんだ。スナック生瀬、この店以外はもう全部立花不動産に追い出されたってことらしい。生瀬、この人たちは何なんでしょうね。たむろってるホームレスチックな感じの。ここにもいるよ。この店は何時から開くんだ。ん？何者？誰？店ならまだ準備中だよ。立花不動産の話を聞きに来たんだが、あんたここの店の？店長だけど、もしかして人生一家の人？人生一家？なんだ、違うのかよ。おい、ちょっと。少しだけ話を聞かせてくれないか。あんた、立花不動産にこのビルから追い出されそうなんだろう。なんなの、あんた。さっき言ってた人生一家ってのは、登場会の四次団体でこの店のケツ持ちしてたヤクザ、毎月きっちりみかじめ料取ってたくせによ、立花不動産に追い払われちまって。極道が仇相手に退いた。ああ、呆れたもんだよ。このビルの他の店はもう立花不動産に立ち退かされたのか。ああ、ある時急に立花不動産が来て、このビルのオーナーになったから全員出てけってさ。中には立花不動産って聞いただけで店閉めるやつもいて、残ってんのはもううちだけ。あんた家族で店に住んでいるか。住む場所別にする余裕なんてないからね。神さんはビルに住み着いてるホームレスが怖いって奥から出てこなくなったよ。連中よこしたのも立花不動産の嫌がらせ。ホームレスにビルの中で小便させたり、大声をあめかせたり、不審火まで出しやがる。立花不動産の人間も毎日来るのか。最近来るのは無言電話だけ。夜通し何百回ってかかってくるよ。誰だ。なんで急に。どうしよう、五六人はいる。生瀬さん、立花不動産です。入れてやってくれねえか。連中と話してみたい。安心しろ、何があっても俺が守ってやる。分かった。むしろ会いたいっていうね。ハガキンジみたいな。どうも生瀬さん。どうすか、立ち退きの件考えてくれました。うちは出ていきませんよ。そうは言ってもこのビルはもううちがオーナーになってるわけだし、勝手な都合を並べて居座られちゃ困っちゃうんだよな。だからって毎日毎日嫌がらせしやがって。うちには赤ん坊だっているんだぞ。見ない顔だけど、そちらさんは。ねえ生瀬さん、こんなヤクザに耐えると後が怖いですよ。あいにく俺は仇の人間だが、この店の用心棒と思ってくれている。用心棒、誰に対してもです。
立花不動産で肩着ずらしたヤクザだ。別に部外者が何言おうが構いませんが、まあそれより今日はちょっと預かってきたもんがありましてね。これ人生一家の親分さんからです。ん？何それ。今まで生瀬さんが人生一家に取られたみかじめ料、月3万の3年分に色付けて200万、生瀬さんの代わりに取り返しておきましたよ。極道から金を取り立てた、あんたらがか。200万。それとうちの社長から気持ちとしてプラス200万。何？お子さんのミルク代にもう200万かな。ねえ生瀬さん、もうこれで手打ちましょうよ。早いとここのビルから出てっちゃもらえませんかね。金の問題じゃねえ。俺はな、勝手な理屈で弱い者の人生好きにできるってあんたらのその態度が気に食わねえんだよ。この男なかなか芯がね通ってますね。綺麗事はよしましょうや生瀬さん。もうこれ以上ごねてもあんたのもらいは増えませんから。はあ？本性でした。見えすぎた芝居しやがって。金の問題じゃなかったら何の問題だ。こら！何か？あんたにはあの鳴き声が聞こえねえのか。子供の前で親の顔にさっさば叩きつけるのが立花不動産のやり方か。そちらさんも人様に説教垂れるほど真っ当な人間には見えませんがね。まあいいでしょう。生瀬さんにはこちらの誠意が通じたと見えますし。何勝手なこと言ってんだ。生瀬さん、今夜あたりお電話いただけそうですね。いいお返事を期待していますよ。帰るんだ。今時こんな街で妙な正義感匂わせちゃ命が危ないよ、お兄さん。お遊びはほどほどにしないとね。ん？あんた、この店閉めて出ていくのか？出てけと言われてさっさと出てった連中はバカだ。辛抱を重ねりゃこういうボーナスが出てくるってのによ。なんだ結局金なのかい。守る価値もねえ男だねこれ。なんなんだよ結局金かよ。あんた、さっきまでいた他のホームレス仲間はどうしたんだ。もうここでの仕事は済んだってさ、次のとこに移されていったよ。次のとこ？どこだ。さあね、いろいろだよ。立花さんとこは手広くやってるから。どういう連中なんだ、立花不動産ってのは。何が目的か知らんけど、あそこに関わんのはやめときな。あの人たちはカムロ町の闇だよ。闇？俺から見りゃヤクザなんかよりよっぽど怖い。カムロ町中に目と耳を張り巡らせてるから。
相手がヤクザだろうが弱み見つけ出してすぐに金玉握っちまう。人生一家もその手で追い払われたってわけか。聞いた話じゃ人生一家の組長この間東条海本家から指詰めさせられたらしいよ。何？本家への上納金ちょろまかしてんのが匿名でチクられてね。もっともチクられたのはそのほんの一部。全部ぶちまけられたら組長絶対殺されるっていう。なるほど。立花が小出しにチクって脅しをかけたってことか。別に俺は立花さんとこがやったなんて一言も言ってないよ。ただヤクザのそんな弱み探り出せんのあそこ以外にはまずないだろうけどね。俺があとあんたに言ってやれるのは立花からは手を引けって忠告くらいだね。東条会さえ敵に回す不動産屋か。喫茶ブレンドのマスターが言ってた通りヤクザよりも立ちが悪そうだな。もう少し他の連中からも詳しい話を聞きたい。さっきのホームレスたちを捕まえられればいいんだが、この辺りだと公園前通りにホームレスが多かったが、ちょっと行ってみるか。ホームレスを探せ。まあ結局もうここはもうね立ち退くんでしょうね。へへへへとか言ってたからね、もうお金のね、お金にちょっと目をね、目の色変えちゃってましたから。じゃあ行ってみましょうか。お、なんだこれ。あ、これあれじゃない、名倉瀬屋でしたっけ。ちょっと寄ってみようか、せっかくだから。ここ出なかった、ほらほら。キリュウさん、カモジ。なんだカモジじゃないか。なんか前もここに殴らせましたよね。前の3だか4だかでも。この前はどうもでした。ここがお前の仕事場か。確か倒してみる屋だったな。あ、倒してみる屋だね、うん、そうっす。俺の職場だよ、職場だよ。バッカスの説明ではほとんどわからなかったが、結局どういう仕事なんだよ。俺をダウンさせたりノックアウトできたら賞金を出すルールだ。賞金は挑戦料の倍額。挑戦料が1万なら2万を渡すことになるわけなんだけど、半分はもらった挑戦料をそのまま返すだけだから、俺たちはもう半分を負担すればいい。うん、挑戦料と同額の金をあらかじめカモジに預けて、60秒間でダウンやノックアウトしてしまったら負け。あー、うん、なるほどね。そんなに客が来るもんなのか。ん？むしゃくしゃし、あ、むしゃくしゃしてる酔っ払いが狙い目だ。動きが直接的で裂きやすいし、パンチが甘いし、意識して声をかけるようにしてるだよ。つまり賞金目当ての腕自慢というよりも、とにかく人を殴りたいやつが主な挑戦者ってことか。サブストーリー90、カモジの修行。そうだ、興味あるならキリュウさんもやってみねえか。キリュウさんをオラの弟子ってことにするから。え、ちょっと待って、こんな、ちょ、え、なぜお前の弟子になる必要があるんだ。実は今までオラを倒したやつはいねえんだ。そのことが広まりすぎちまったみてえでな。見物には増えてるけど挑戦者が減っててな。もうみんな恐れをなしてカモジに挑戦してこないんですね。そこにオラの弟子が登場したらどうなる。みんな弟子の方なら勝てるかもしれねえって考えて挑戦者がたくさん集まってくるって寸法よ。うん、それは一理あるが、バックスのおっさんといい、他人に弟子呼ばわりされるのはどうも好きじゃねえ。もし桐生さんに足りないことがあったらしっかりアドバイスすっから。ちゃんと師匠らしいこともするから安心するだ。妙な男だな。カムジの実力は本物だ。
この前思いついたスタイルの手本になるかもね。ラッシュスタイルですね。わかった。いいだろう。やり方教えてくれ。やるのか。それじゃ、まずはこの料金表を見てください。この料金表から客がコースを選ぶんだ。1億円コースそんなんなんの。随分高額なのもあんだな。この辺の人たち金持ちが多いから、もしかしたら挑戦してくれる人がいるかも。で、一人だけ100万って人が来たことがあるんだ。カテリアが失敗しまったら同じ額を払うんだろう。リスクが高すぎる。そうっす。だからその100万の客は断ったよ。ちょっと強そうで危なかったからね。じゃあ最初から嗅ぐなよ確かにね、客の目を引くためだったんだ。俺みたいなホームレスに払えるわけないっしょ。とりあえず桐生さんはこれで稼ぐ気がないみたいだし、バッカスさんが提案した方法でやってみるだね。バッカスからだと。どういう方法だ。そんなの聞いてないよ。まずは1万円でお客さんの募集を始めて、そのお客さんの根源が避けきれたら10万の募集、それが避けきれたら100万って方法だ。相変わらず好き勝手なこと言ってくれやがって。その次は1000万、1億と上がっていくのか。そんなの募集しても来ねえだろうが。やってみなきゃわからんでしょ。やりもしないで言うもんでね。一応聞くが、賞金分の金を用意するのはあんただ。もちろん桐生さんに決まってるだ失敗した時のことを考えて必ず金は用意してね。なに、失敗しなきゃ儲かるからさ。楽観的だな。わかった。じゃあまず1万円コースからだね。心と金の準備ができたら 声をかけてください。トレーニングも欠かしちゃダメだよ。ちょっとやってみよっか。じゃあというか全然なんですけどね、ちょっと能力強化しておくか。今のうちラッシュスタイル、ラッシュスタイルの、でも全然お金ないもんな。570万でしょ。何もできないでしょこれ。ヒート上昇力アップ、これでこっちもやっとくか。じゃああんま戦ってないんですよ、ちょっとエンカウントバトルね。本当は、これもやっとこう。もう結構金なくなったぞ。よし、ちょっと壊し屋もついでにやっとこうか。なんか初期の、これでもうこれでお金なくなったからもうできないですね。あとこっちは店舗に投資、ガード状態のものある程度の攻撃でやればひるまない。こうまんべんなく上げていかないとね。よし、いいやろ。ちょっと一回やってみましょうか。よし、桐生さん、まずは1万円コースだ。心と金の準備はできてます？倒されたらって、これダウンしちゃったらもうダメなんですかね。一回でも完全に倒されたらなんか、まあやってみよう。で、あれ、まあ桐生さん金は持ってるけど、ちょっとトレーニングが不足してね。あれこの賞金設定の募集するための能力が不足しています。やっぱりもうちょっと鍛えておかないと。金を花紙にするようなもんだよ。ちゃんと鍛えてきてちょうだいよ。ダメってことね、まだね。ちょっと全然ダメダメみたいです。まだ弱いみたいです。そうですよね。だってほとんど戦ってないですもん。やばいな、これは。ちょっと今のところである程度のあれですね、じゃあバロメーターになりますね。まだじゃこの状態で話先に進めちゃダメなんだなとかね、少しそれでちょっとわかるんで。まあ行ってみようかな。でも行っちゃうっていうこれか。はい、最終のきついホームレスね。なんかいい仕事ないかい。そんなの知ってたら真っ先に俺がやってるよ。そういえば例の立花不動産の仕事、サクさんがやってきたってさ。本当に？羨ましいな。
俺もサクさんに、いや仕事回してもらえるかな。どうだろうね。まあダメでもともと当たってみたら、きっと第三公園の方にいると思うよ。第三公園、うん、行ってみよう。第三公園は、第三公園ちょっと待ってください。ああ遠いね。じゃあちょっと一旦ここで締めまして、ちょっと次回やりたいと思います。もう実ちょっと30分過ぎちゃってるんで、はい。じゃあ一旦ここで録画停止します。はい、失礼します。チャンネル登録よろしくお願いします。パソコンの方はこちらの登録ボタンを、スマホの方は画面下にあるチャンネル登録の方をクリックしてください。よろしくお願いします。